ちは。ヘアサロン巻の牧田です。今回の耳ぞり動画は昨年お客様から撮らせていただいた耳ぞりですが、思いのほか耳毛が多い方が撮ることができました。ただマイクロスコープで最後を撮り忘れたり穴頭の切れがあまり良くなかったりしましたが、それでもまあ満足できる仕上がりになったと思います。ではご覧ください。耳掃除からです。お店ではサービスで耳掃除を行っています。ある程度の耳垢を取るくらい半分と、耳かきで耳の穴をかくことでの、マッサージ半分といったところでしょうか。そして梵天でくるくると回して細かい耳垢を取り除きます。こちらが剃る前の状態ですね。初の耳剃りなのでびっちり生えています。綿棒で耳の中を湿らせます。今回ちょっとだけですが試しに耳ぞりの効果音をつけてみました。西洋カミソリで剃っている音を乗せています。ストロークに合わせて乗せていくのがなかなか難しく、右耳のみ音がついています。
100% ツルツルに剃れるわけではありませんが、だいたい6割くらいでしょうか。もじゃもじゃがなくなればいい感じでしょう。耳剃りは保健所からは基本的にやってはいけないと言われていまして、ですが6、7年くらい前でしょうか、お客さんからマキさんなら耳剃りやってくれると思ってと言われたんですよね。その言葉にしびれて、その後練習してここまでできるようになりました。とっても感謝ですね。マイクロスコープの映像、結構ジャングルです。ただ左耳の剃った後をマイクロスコープで撮り忘れてしまいまして、比較ができません。すみませんです。そして、左耳の剃っている効果音はつけてありません。それもすみません。はい。